最初ちょっと濡れてて、乾いと徐々に乾いてくるようなコンディションだったんですけど、他はほぼドライだったんで、決勝を見据えて、セッティング変更した部分もあったんで、それを確認するために、基本はずっと走ってました。はい。決勝に向けてはいかがですか、5連勝かかってますけど。そうですね、5連勝とかで意気込むっていうか、とにかく、一戦一戦全力で、取り組んでるんで、今回も勝負できる位置にはいると思うので、精一杯全力で頑張りたいなと思います。はい。